皆さんこんにちは。歯科医院資金繰り改善コンサルタントの大安実です。今回の動画では採算意識を持たせるっていうお話をします。それではこちらの方をご覧ください。こちらにお金のブロックパズルがあります。これを使うことによってですね、スタッフさんたちにも院長先生と同じような採算意識を少しでも持たせていく、そういうことをしていくんですね。例えばですね、お金の流れを大まかに、スタッフさんたちにもうまく伝えられれば、スタッフさんたちも自分たちのお給料もどういう働き方をしていけば上がっていって利益も上がっていくのか、そういうことが分かるから採算意識を持ちながら仕事ができていく、そういうことがあるんじゃないでしょうか。本日は以上です。私どもでは資金繰り改善のためのセミナーを開催することにしました。セミナーでは資金繰り改善のための7つのポイントについて詳細に解説をいたします。今回のセミナーでは4月の15日土曜日、4月の16日日曜日、両日とも同じ内容で溝の口で開催します。資金繰り改善に興味のある先生はぜひお問い合わせをください。よろしくお願いします。